当にすみません。びっくりした自分でも。え？みたいな。中古？うん？あれ？みたいな。ちょっと待って。おせ。まあ半からあの TVer さんで一緒に行かない旅を見ようと思います。なので。ぜひとも一緒に見ていただけると嬉しいです。今日の何時だっけ、23時59分までなので、一緒に見れるっていうか TVer さんで見れるのが完全に時間見てビビりました。私もトラック野郎さん、まばつきさん、ハートありがとうございます。そうなんかね、時間的にみんな厳しいよみたいな人もいるかもしれない。本当にごめんなさいね。今日ね、私ね、あのズッキーのささやきラジオ出るんですよ。19時半から。すいません、あの仕事でそう、すいません、本当にすいません、ありがたいことですよ。なんでそちらもね、聞いていただきたいなって思ったので、そう、ちょっとこの時間に行かない旅を見ていこうかなと思っております。すっごいうねってるけど、まあいっか。そうで、今日はゆっくりのんびり湯船に浸かる日って決めたので、そう、ちょっともう私はこれを見てラジオね、ラジオが始まって、私は今日はゆっくりのんびり湯船に浸かる日なので、すいませんって感じなんですけど、まあっていう感じです。いやーマジでビビった、待ってみたいな、18時15分ってなりました。すいません、本当に改めてすみません。まあでもちょっと待ってね、一旦これを保存して、間に合いはしたんで、配信自体は間に合ってないけど、18時15分からだよっていうのには間に合ったんで許してください。すいません。直吉さん、一乗寺ひかるさん、ハートありがとうございます。ちょっと待ってね、よし、てつやさん、ハートありがとうございます。あと6分、昨日見たけど2回目見よう、もう2回目も見てください、3回目も4回目も見てほしい、何回でも見てください、一緒に。なぜか TVer が放送され、あ、され、来た来た、そう、CM 見て待機しといてください、お願いします。
私も今 CM 見て待機してます。スタンバイ OK バッチシ。むがつきさんハート、エリーちゃん大好きさんハートありがとうございます。でも行かない旅は本当に今回あのマジで私はこう代打としての出演だったので、そう本当に何も鳥取の情報とか何も仕入れずにそうこれから先のねあの他にも紹介されるんですけど、ここから先のことも本当に何も情報仕入れずに出てしまったので、もう私的にはもっとなんか私の気になる場所とかもっとなんか調べて出たかったなっていうのはすごくあって、そうそれこそじゃあ自分が行きたいなって思っているところにところをこうスーツさんに聞いて、あここはこうなんですよとかっていうのをそうこう教えてもらって得てたり、もしかしたらこう事前にね調べてたらできてたのかなとかって思うとすごいもどかしい最近の私の流行り言葉もどかしい気持ちですごくいっぱいなんいっぱいだなと思いながら、私も前回ってか見たんですけど一回でもまあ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 代打にしてはぐらいの気持ちで見ていただけるとありがたいなと思います。はい、代打にしてはぐらいの気持ちでよろしくお願いします。はい、あと2分、ワクワク、やばい危ない 1.75 倍速で放送されるところだった、セーフ、危ない危ない危ないって。今日はカルピスもう残り少ない、もうこんぐらい半分ぐらいしかない、カルピスにストローさしてるのどういうことって思いますよね。私はねストローでの方が飲みやすくて、もうカルピスを飲みながら配信をしていきたいと思います。あ、これはまあいいや、この話は別に今しなくてもいい話なんで、また後でかいつかしますね。ということで29分でございます。まもなく放送、ドキドキ、緊張、ドキドキ、29分、結構長いけど一緒に見てください、よろしくお願いします。もうみんな一回見てるのかなきっと。イバジュンさん、長月さんハートありがとうございます。29分ですドキドキワクワク、あ、30分になりましたということで、それでは行きたいと思います。いっせーので、嘘、もう一回押せなかったごめん、もう一回戻してください、すいません押せなかったです、本当にごめんなさいOK 戻しましたかね。それではいきます、いっせーので、狂った企画はやばい、史上初旅に行かない旅番組、後ろにダーツあんのおもろいよねどういうこと
これ夕日を見る儀式、どんな儀式？マップを見て妄想トークを繰り広げるだけ。そうです、本当にマジでマップしか見てない。やばない？行かない旅。マジ一発目の質問どうですか、やばい。リハックマさん、よろしくお願いします。まなかちゃん、橋本原田です、よろしくお願いします。はい、もう人数多いのか分かんないけど、まあ強いですよね。確かに旅大好きです。すごいハモっちゃった。わかるわかる、美味しいご飯。富山は日本の中心です。だって中心でしょ、日本、日本あったら中心じゃん。ありがとうございます、おめでとうございます、ご結婚。演出です。何もないです、スーツとしてしか見てないです。はい、やばい、重い、重い妻かな。話が合いそうです、重い妻であれば。はい、史上初旅に行かない旅番組、どんな番組やねん。Google マップ食べログを見て旅をした気分で妄想する番組でございます。わかる、それはそう。なんかインスタとかでこう、あーここ楽しそうとかって思うのが一番楽しいじゃないですか。それはそう、確かに。とかさ、インスタとかだとさ、やっぱ映える感じでさ写真撮ってくれるじゃないですか、インスタグラマーさんって。だから行きたくなっちゃうんですよね。でも行ってなんかあれみたいな場所もあるじゃないですか。だからまあ確かにって感じ。はい、もしもね、あの皆さん、今回は鳥取なんですけど、行かない旅、ハッシュタグ行かない旅をつけてぜひつぶやいてください。よろしくお願いします、本当にお願いします。マジでみんなの、マジでみんなの力にかかってるんで。本当に当たり前ご飯。はい、映えスポット、温泉大好き。ありがとうございます、 ANA さん。長月さん、あきら852さん、ハートありがとうございます。
一生行かなそうなところってひどいっすよね。鳥取県中鳥取、北条砂丘と倉吉。私鳥取県は行ったことないです。中鳥取とは行かない方に行かない旅なの、やばい私 CA さんの格好似合いすぎじゃね自メイク、髪も自分です。だからもうアイロンとか持ってってないからさ、そう急にレッスンの時に言われたから、だから前髪とかもマジ狂ってるけど、前髪と触覚狂ってるけど許してください確かに Google マップって何見るの？あー赤い鳥取県、はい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 、おいおわーし、すげGoogle マップ俯瞰で見たことない。まあなんか調べて行き方みたいなのしか調べたことない。こっからここまで、レッスン場から次の仕事場までの行き方とかしか調べたことない Google マップですごすぎる。白いからとか、はいはいはい、今聞いてもビビる。鳥取って砂しかないひどいですよその発言ダメですよ、鳥取に友達いるんで、徳永レミという、やめてください。確かにちょっと白いよね、なんか緑、目真緑じゃないよね、ちょっと白い。ちょっと白い。だから全部砂だったんだよ本当に。砂でしかない。なんかそういうさ、てか社会科の授業とかも Google マップでやればいいのに。なんかそうやって言われたらさ、あ、そうなんだって思わない？なんかたださ、らっきょうが有名でとか言われてもさ、はいはいはいみたいな感じだけどさ、あ、やってるんだ今の、今時の学生は。うちらの時代はただ教科書で言われてしか、教科書に書いてあることを読んで、そうなんですねって知識を増やすだけだったけど、今はやってるんだ。でも絶対そっちの方がさ、あ、こうやって砂地が多いかららっきょうが育つところなんだなとかっていうのが分かるじゃない。
なんかただ鳥取はらっきょうですって言われてもああって終わるだけそう、確かにスーツさんが分かりやすいのかも。それはあるな。スーツさんが分かりやすいんか。家が砂みたい。やばい、めっちゃおもろい。土、犬小屋が土じゃなくて砂はやばい。砂、個人宅が砂です。砂でしかない。はい、中鳥取。はじめまして、中鳥取。本当に砂だったの？どういうこと？コナンの町。栄町？今人多そう、ここ。鳥取コナンなんちゃらなんちゃら。それはそう、それはそう。全部砂なんだよ。砂色です。うん、もう砂です。砂。ぶどう園。へえ、砂でワイン。どういうこと？砂まみれの番組やめてください。イタリアなんだ。ラッキョウの洗い場。やばすぎ。これで洗ってんのおもろすぎ。絶対雨だっただけ。ただすごい、20〜30キロ。ねえ、さっきさ、フランスって聞いたんだけど、ハワイなの？ハワイなんですか？鳥取は何なんですか？鳥取はどこなの？鳥取にハワイです。めっちゃ綺麗。やっぱそういう映えスポットいいですよね。なんでここに鳥居があるんだろうって考えたことなかった。あります？
カルピスがびっくりしちゃった田口は御朱印が好きなんです。私は全然御朱印やらないです。むせた ダメじゃん。あ、そのさ、船がなくなってるだけじゃない？別に祭りはやってんじゃない？これわかんないけど、北前船は富山の昆布ですね。北海道との昆布、北海道の昆布。はい、本当に裏取りしてないですこれ。もう言いたいことしか言ってないです。違う可能性の方が多いです映え忘れないで、うちの映え花だから、到底欄花だからさ。誰か合成してください。到底欄初めて聞いた。到底欄ゆり浜町、読み方も分かってないっす。だからそこ到底欄それはそう、ヨーロッパ原産のでも富山もチューリップですからね、別にいいんですよ。オランダチューリップってどこの花？本当は最初すごい中近東生まれの花。だって、だから全然もう町の花でもいいんです。温泉友達いない、辛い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 、やめて。大学の時に友達いないを急にやめてね。めっちゃ良さげな温泉ですよね。鳥取に旅行行きましたって聞かないっすよね。素敵入浴シーン合成すなやめとけトウ温泉、おいしそう、お腹すいちゃう。いいな、レイクビュー、レイク湖。お腹すいてきちゃった今の見たら。ハワイ温泉と東郷温泉めっちゃ綺麗ですよね。
久々に聞いたもん、ボーリングって。久々に聞きました。カップルに人気のどうぞ。ハワイ行くよって言って、ここいやマジで急にカップルに人気だって恋の言って、いやアイドルに振るふりじゃないからねそれでもよかった、スーツさんが新婚さんでよかったです、マジで。どうぞどうぞ本当にふざけんなよ、ダメです、いいんですよ。要はダジャレですね。そう、鯉、魚の鯉、魚の鯉と、関節まだちょっと私には早い、関節中大丈夫私はまだ関節中大丈夫、関節痛、関節痛大丈夫、私まだね。花火めっちゃ良さそう、え普通にめっちゃ良さそう、ここ鳥取、中鳥取、ごめんなさい福岡なんですって、本当にすいませんねえやばい、35はやめてください。うん、楽しそう、アクティビティ好き楽器を行きたい、鳥取、中鳥取、中鳥取めっちゃいいとこ、あらっきょう食べれないんだけどねうち食べれないんですけどね、みょうがと生姜みたいな感じ、てかと思って食べたことない、食べようって思ったことないかも、らっきょう、ごめんなさい、私が聞いたのが言ったのが間違いでした、すいません、すいません、着眼点プロとか言ってすいません青屋って言うんだ、それも知らない、いやもう読み方も分かんないぐらい何も調べずに言ってるので、うちらすいません、妄想トークとっとりない、なんでいいか、なだって何あるか分かんないじゃん鳥取、何の真ん中富山やばい、なんか住んじゃいますよねそこら辺で、だって海もあるし山もあるし結局新幹線なんですよ、行かないんですよそういう感じなんです、
そう、やっぱ行きやすかったら行くんですけどね。遠いし時間かかる。そう、だからそれこそさ ANA のさ鳥取 ANA のあれ何でしたっけ、波動のやつで鳥取行きたい。いいじゃん。牛骨ラーメン美味しそうだった。めっちゃ美味しそう、牛骨ラーメン。安すぎ。牛骨ラーメンでいいもん。牛骨パイタンじゃなくていいもん。牛骨ラーメンでいい。ね、お腹空いたよね。すごくない？それがすごい。大事よ鳥取。ね、お腹空いてきた。鳥取いいとこよ、いいとこだなって思った。うんうんうん。ダメだよ。めっちゃ行きたい気持ちになった。結構行きたかった。すいません。すいません。ちょっとホークス。ホークスには負ける。ねえ、本当に鳥取ってやっぱ行かないだろうなって思ってましたよね、人生で。また来週、次回秋田県です。次回は結構メジャーじゃなかったですよ、だいぶ。ということで、はい、あっという間の30分でしたね、本当に。次回も出演させていただきます。次回は秋田県のとある、いやメジャーって言ってるけど全然メジャーじゃないけど、まあ聞いたことある場所ではあった。北条砂丘とか聞いたことなかったけど、私これまで。倉吉はあのチームエイトでなんかメンバー、他のメンバー、私は行ったことなかったんですけど、他のメンバーが行ったことはあったので聞いたことあったんですけど、倉吉っていう場所は。でも次の秋田はの場所は聞いたこと、名前は聞いたことあるなっていう場所だったんで、皆さんもまあ知ってはいるんじゃないかなみたいな感じの場所ですので、ぜひ楽しみに、次週も楽しみに、次週っていうかもう多分すぐなんですけど、今日で TVer さんが終わりなので楽しみにしててください。そして鳥取ね、結構本当に行きたいなって思いましたね。やっぱこんだけ鳥取をこんなになんか見ることってないから、そう、こんなに鳥取を真面目に見ることって本当に生まれて初めてぐらいなので、本当に素敵な時間を過ごせました。あとはスーツさんが本当にいろんなことをめちゃめちゃ教えてくださったので、もう
なんかやっぱこういうなんか知ってることなんていうんですか、いろいろ知ってる人と見るからこそ面白いっていうのは多分あると思うんですけど、そうやっぱ知ってる人がいろんなこと教えてくださるじゃないですか、だからより行ってみたいなって思うんですよね。だから鳥取とか本当にマジで申し訳ない、鳥取の人には本当に申し訳ないんですけど、人生で本当に行くことは絶対にないと思ってました。でも結構この旅というかこの行かない旅のロケを収録行かない旅の収録を通してめちゃめちゃ面白そうじゃんみたいな、鳥取にこんなになんかいいとこあるんだとか、そうやっぱそのリハックマさんも言ってたと思うんですけど、本当になんか行くまでの工程が楽しいって思いましたね、このこれを通して、はい、レミタンごめんでも本当に楽しいなって思って、そうそうそう、すごく私自身もあ鳥取行きたいって思ったし、普通に行かない旅で私自身ハッシュタグつけて投稿したいって思うぐらい、でもまあ一人で行くのもちょっと寂しいじゃないですかね、だからちょっとそこら辺は渋ってるんですけど、でも本当になんかめっちゃいいなって鳥取思いましたねそう今回は中鳥取にお邪魔というかマップ Google マップでお邪魔させていただいたんですけど、そうね、日本の交通費もっと安く、確かにそれはそうマジで本当にでもめっちゃこの企画おもろいと思いました、普通におもろいって思った、お腹めっちゃ鳴ってる、お腹空いてる、本当だ、なんかこの間皆さんがなんかスーツさんが富山行ってるよみたいな教えてくださってたんですけど、本当に行ってる、北陸新幹線で全部の駅降りてみた、え絶対これ私が北陸新幹線でって言ったからですよね、違うかもしれないけど、あプロモーション含みますだと、そうでもいい、4時間ある、やば4時間もあるまあ北陸新幹線ね、開業なんて言うんですか、そのちょっと伸び延伸しましたし、富山までが長い、黒部宇奈月温泉駅、本当に降りてるんだ、えめっちゃ時間かかるやんね、こんなんガチ降りしてるやん、ねえすごすぎ、めっちゃ時間もお金もかく、まあそれで、うやばい富山駅や、やばすぎ、総川ね、総川じゃなくて総川ねえスーツさん富山にいるんだけど、めっちゃおもろい、いつ撮ったんだろうこれ、きっと最近ですよね、なんかめっちゃ知ってる場所にスーツさんがいる、この間ご一緒させていただいた、めっちゃおもろい、3月20日だってあ私が
コンサート終わってふーってしてるのにもかかわらず、なんかゆうりさんの公演のレッスン入ってわーわたわたってなってる時だやめてやめてってなってる時ですね。すごい、本当に言ってるんだでもそう思ったら面白いですね。確かにこうやってさ、人が言ってくれてる映像を見るのもおもろそう。めっちゃ再生回数いいし、普通に125万とかある。やば、すご。千葉県一周125万回再生。鳥取行ってるやん、2ヶ月前に。すごい。これでちゃんと稼げてるからすごいですね。だって自分、だって普通に旅行好き、旅好きで交通系好きってなってたら、これで稼いでんのすごいな。いい仕事だいい仕事だ。いやだって再生回数結構ちゃんと、普通にちゃんとすごいですうん、マジで。うちも Vlog 始めようかな。今日はこのドラマを見ました、おしまいやばい、つまんない、つまんない Vlog すぎる。あ、確かにスーツさんだから、こうそれこそめっちゃいろんなこと知ってらっしゃるじゃないですか。私もご一緒させていただいて思ったんですけど、本当になんて言うんですか、こういっぱい出てくるから、いろんな知識とかが、だから見てて面白いってなるんだろうね。ただただこう行きました行きました行きましたよりも、わ、富山編あるやん、本当だ。そうだよね、確かに知識があるからいろんな人が見たいって思うんだろうね。すごい、富山だけで1時間36分もどこ行ったの？逆に。お腹鳴ってます。どこの旅館と思ったんだろうこれ。氷見、ああ。氷見らへんはやっぱ行く。あれありますよね。カニ食べてるやん、うらやましい。新港、うーん、すごい、富山で129万回も再生されてるんだけど。え、金沢114万回、金沢、石川114万回、福井118万回、富山だけ129万回。やっぱみんな富山行きたいんだ。ぜひ、すご、お待ちしてます。もし北陸一番、え、みんなが見たってことじゃないですよねみんなが見たってことじゃないですよね。なんか違いますよね、さすがに。みんなしか見てない。ワンチャンある。え、そういうこと？ピョンズしか見てない。それはない。ピョンズがこのプラス10万回弱の上乗せ分、ピョンズ。めっちゃおもろすぎ。それはそれで。お腹鳴ってる。
飯食べます。ラジオ聞きながら、みんなちゃんとラジオ聞いてね、山梨放送さんの。あと私は9分で終わります。ちょっと20分からしますって言っ、15分からします、15分で終わりますって言ったんで、20分から始めちゃったんで20分で終わりたいと思います。そしてあのこの、ま、スーツ交通さんとの話とはまた別で、ま、次回もね、あの今回は秋田、次は秋田に行かせていただいたんで、ぜひ楽しみにしててください。そしてじゃじゃーん、クリスマスに皆さんが頑張ってくださった、まあなんかなんとなくで頑張ったのかもしれないけど、あのいただきました、やったー、嬉しい、入れます、もう早速ショールームのあれでみんながくださったので入れたいと思います。携帯に、みんながくれた、そうたくさん飲まないとやばいんですよね、あのシールじゃない星スターをゲットしないと次ゴールドスターじゃなくなっちゃうんで、もうちょっと、もうそろそろギアかけないといけない、もうギアかけないといけない、やばい、そうあと1ヶ月で64、65スター貯めなきゃいけなくて、まあ1杯でだいたい12、3なんで、やばいやん、結構やばい、結構焦ってます、やばい、ギアマックスで行かなきゃ。じゃあ今度友達ん家行くとき、友達ん家行くときスタバ買ってこ、なんか友達スタバ買ってこう、なんかそれこそさ、スタバの、スタバのコーヒーとかもさありですよね、別にコーヒーなんちゃらみたいな、コーヒーなんか、でもこんなのないとダメなのかな、わかんないけど、スタバのキットみたいなの買ってこう、ちょっと焦ってる今やばいやん、全然全然行ってないやん、うち今月、今年あのハルピョンにスタバあのおごってくださいっていう後輩いたらぜひぜひ64星ぐらいちょっと貯めたいんで、ぜひわ、結構入った、嬉しい、ありがとうございます確かにレミヒューにはおごらなきゃいけない、はい、そうなんです、レミヒューには本当に感謝してるんで、あれで、あの10周年公演のあれで私のことを褒めてくださったので、褒めてくださったので、はい、ちょっとレミヒューにはおごらなければいけないが、レミヒューにスタバをおごるチャンスがないという、声かけてって言っといて、今日スタバ飲みたいですって言ってって言っといてください、ぜひ、レミヒューには本気でおごります、マジでありがとうマジでありがとうなんで、ということで、あと4分
に喋ろう。そうだね。このあとやることはインスタ投稿するのと、ちょっと書いとこう。トゥードゥ。書かなきゃやらないから。最近このこいつがつかなくなってきました。ついた、あ、つかない、ついた。最近つかなくなってきたの。トゥードゥ、トゥードゥ。インスタ、昨日、おとついインスタね。とりあえずインスタね。とりあえずインスタ。握手会、あのお話し会のインスタ投稿と TikTok もなんか今日あげよう。メールはもちろん送りますよ。まあ、でもこれかな、仕事的には。ピョンムービーね、忘れてたね。よし、頑張ります。ちょっとで湯船に入ってゆっくり寝たいと思います。明日レッスンがあるので。あ、また壊れた。そう、こんなにガチガチやってるから壊れるんじゃないって多分言われると思うんですけど、違うんですよ。優しくやってもね、全然効かないの。もう強くやんないと。そうだからガシガシやっちゃってるんです。すいません。ということでランキングいきます。この後皆さんぜひあのあれをズッキーとのささやきラジオ、この後ツイッターでね告知するんですけど、聞いてください。絶対よろしくお願いします。いきます。1位サプライズレバーとピョンズさん、2位直吉さん、3位トラック野郎とゴリさん、4位長月、握手会をモチベに頑張る、嬉しい、私も頑張る、5位鉄道ナイトピョンズさん、6位マックミックさん、7位鉄也とハルピョン大大大好きさん、8位一乗寺ヒカルさん、9位コケピコケちゃんさん、あ、変わっちゃった。1位サプライズレバーさん、2位直吉さん、3位長月さん、4位くじの大吾さん、5位鉄道ネイトさん、6位マックミックさん、7位哲也さん、8位一乗寺ヒカルさん、9位あれ違う、7位マックミックさん、8位哲也さん、9位一乗寺、あれ待って7位マックミックさん、8位哲也、待って読めなくなってる私。ちょっと待って、冷静になって。1位サプライズレバーさん、2位直吉さん、3位トラック野郎あとゴリさん、4位長月さん、5位くじの大吾さん、6位鉄道のエイトさん、7位マックミックさん、8位哲也さん、9位一乗寺ヒカルさん、10位コケちゃんさん、コケピさん、11位イバジュンさん、12位ともゆきさん、13位ベベモンさん、ありがとうございます。すいません、やばすぎ、もう頑張ります。すいません、ちょっとちゃんとリアタイじゃなくても聞けます。あのラジコさんのプレミアム会員であればリアタイじゃなくても聞けるので、ぜひ皆さんたくさん聞いてください。何回も呼んでもらえて美味しかった。やめて、そうやってハルピョンのこといじめるの。ということで皆さんぜひこの後ズッキーとのささやきラジオ聞いてください。よろしくお願いします。それでは最後にキャッチフレーズをして終わりにしたいと思います。はい、ウサギのようにピョンピョン飛び跳ねるのは春、ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで6809盛り上がりの皆さんにきっと期待をお届けしちゃう、富山県出身ハルピョンこと橋本アルナでした。一緒に行かない旅見てくださってありがとうございました。それではささやきラジオ聞いてね、バイバーイ。